最近ナッシュさんとの方針が変わりまして、スーツチャンネルのリンクを経由して初めて購入していただいた方はなんと5000円引きになることになりました。ゲストの樋口一葉さんにお越しいただいています。どうですかこの施策。もう前から申し込んでた。ああ残念、じゃあ5000円引きにはならないですけれども、でももっと早いうちからナッシュの利便性を使うことができていたというのは良かったですね。ナッシュよろしくお願いします。今日は JR 常磐線南千住駅に来ました。ここまでの通り道としましては、上野、日暮里、三河島、南千住に北千住と続き、あとは茨城県、福島県方面に常磐線は伸びていきます。その南千住の脇のところにもう一個別の JR の駅があるんですね。ここから見えます、 JR 隅田川駅。関係者以外立ち入り禁止となっております。非常に巨大な駅です。でここにね、隅田川駅に分かれていく線路とかもあって、南千住はもう鉄道の線路だらけになっているんですが、隅田川駅の全容を知ることは困難なんですけれども、今回は行ってみたいと思います。その常磐線ホームが見下ろせるとある場所に僕のつてで、ね、やってきたんですけれども、すごい、これが南千住駅、そして画面の奥が上野駅方面で、左に見えるこの巨大な貨物駅が一般人が立ち入ることのできない隅田川駅です。すごいね、こんな景色見られるんですか。世の中にまだ僕の見たことない景色もあるんですね、いろいろね。向こうに見えているあの細い川が春のうららの隅田川、あの辺浅草ですね。スカイツリーから、うんこビルまでを見渡すことができます。さらに遥か南方にこう上野とかね、東京都心方面のこうビルが見えるという感じですけれども、ちょっと常磐線の電車が上野駅へ向かって出て行ったところですが、今回注目するべきはいろいろすごい景色があるんですが、なんといってもこの隅田川駅で、ここから出発する貨物列車の行き先は遠く北海道や東北地方、そして新潟県などの方面で、実際に多くの機関車が止まっていますが、みんな2両連結1セットタイプの機関車が多いです。金太郎と呼ばれております機関車、手前は EF65PF で、これは旧型の結構貴重な機関車ですが、まあ、ともかくここに並んでいるパワーあふれる機関車たちは東北地方または上信越地方で険しい山がいっぱいそびえておりますので、それらの山を越えるために特化した山岳タイプの機関車となっています。でこの隅田川駅の構造なんですが、まずここが貨物列車たちにとってのプラットフォーム、コンテナの積み下ろしをするところ、乗り場ですね。これが並んでおります。荷役船と呼ばれているところです。荷物の扱いをするので荷役をする場所、荷役船。凄腕のフォークリフト運転手さんたちによって次々今コンテナが貨車に乗り、また貨車から降りてきているところです。慎重に場所を合わせて、乗せたみたいですね。貨物列車に積み込む荷物たちはあそこから駅の中に入り込まれて、そのままトラックが指定の場所までコンテナを連れて行き、指定の場所にコンテナを下ろしたら、それを貨物列車に乗せて出発させるということになります。お、ちょうど今貨物列車の出発光景が見られますよ。これが遥か遠くまで行く列車なのかな。いやごめんなさい、そんな遠くじゃないかもしれない。これはもしかしたら近場の列車かもしれないんですけれども、ともかく今この隅田川の貨物駅を出発しようとする列車です。でこの場所はね、あくまで出発の準備を行う場所、貨物の積み込みもしくは貨物の、卸しまでをやるようなところで、実際にここからさあ出発、遥か遠くの街を目指すぞということで、今列車がまだ出ているわけではありません。ただいまの作業は入れ替えといいまして、駅の中だけで移動を行っています。バックして走っていく貨物列車という時点で結構珍しいです。で貨物列車はどこへ行こうとしているのかといいますと、この遥か奥の方にですね、ここに着発線という場所がありまして、ここがいよいよ出発するところ、まあロケットで言えば発射台ですかね。ここまで行きますと遠くの町と直接線路がつながっていて、その指定の出発場所へ行った後、貨物列車はいよいよ正しい向きになって出ていくということになります。でこれからどうなるかと言いますと、あの貨物列車はまずこっちの方までこう着圧線に入っていったらば、そこで今度バックしてこっち向きにこう出ていくことになるでしょう。長い編成、町を横切るように走る貨物列車は遥か彼方にある、あそこもね、隅田川駅の構内です。駅構内は非常に広いんですね。
今指定の着発線へ速度を落としながら、まだ入るかな、まあ、もうちょっと行くかな。はい、入りました。これから出発の時間を待ちまして、指定の時間になり次第出てきます。だあそこから始まって隅田川駅はここまであるんですね。すごいですよね。でもそれだけではなくてね、今ここにロイヤルホームセンターってありますけども、なんで貨物駅の中にロイヤルホームセンターがあるのか、まあ、ホームセンターに JR の人が行くというわけではなく、ここももともとは貨物駅の敷地だったんだと思いますが、鉄道貨物の、重要性が、まあ、昔と比べれば多少低下したので、それでこのロイヤルホームセンターをじゃあ空いたところに誘致しよう。ここにもね、なんか駐車場とかなんかいろいろお店とかがありますけれども、ここら辺の施設もみんな昔は貨物の扱い所だったと思います。全部線路が引いてあったと思いますが、まあ、今はもうそこまでは必要ないよねということで、線路は、剥がされて街の部分に転用されつつあるわけですね。あそこら辺のねマンションとかああいうのもみんなそうだと思います。お、忙しい隅田川駅ではまた一つ貨物列車が出ていく光景を見られました。ただいま200線を出発して着発線へと向かいます。あの列車はおそらく中央線または上越線など新潟県、長野県、群馬県の方に行くのではないかと思います。次の列車が出発の準備を行い着火線へ向かっていったところで、さっきバックして駅を出て行った貨物列車がいよいよ本当の出発シーンとなりました。忙しい光景ですよね。まあこれでも今の時間帯は割と暇な部類だと思います。一般の人が訪れる機会のない隅田川駅を出発した貨物列車はここから先画面の手前方向北側に向けて出ていき常磐線に入ります。この常磐線をずっと北の方へ進んでいけば、昔石炭輸送で大変忙しかったいわきとかですね、それからいろいろな方面とつながっていて、この線路をたどっていくことで東京や名古屋、大阪、神戸などへ向かうこともできます。一般の人が乗れない路線はいろいろなところにあるんですね。今貨物列車の走っている線路は普通の人が乗る機会をまず得ることのできない鉄道マニアからすればよだれもののところということになるでしょう。ここからですね、 JR 南千住駅の一般の人が利用するホームの横を通り過ぎて、この後常磐線の本線に合流し北千住などの駅を通って、ね、一般の人も目にすることになる線路を通っていくことになります。常磐線の貨物列車どこから来てるのかな、線路のこの脇のところの一般の人が行けないところから出発してくるんですね。また先ほど出て行ったもう一つの貨物列車がいましたが、あの貨物列車も今どんどん速度を上げて離れていっています。実は向こう方面にも行くことができまして、あの貨物列車はこの先山手線の脇から合流して東北線に入ってですね、まあ、大宮とかね、高崎とかそっちの方に通っていくことになると思います。向こうに行けば北海道、東北、群馬県、長野県方面で、こっちに行けば、東海道、それから常磐でも東北、北海道、まあ、群馬県にも行けますよね。だからどっちに行ってもね、まあ、いろんなところへ行くことができるような便利な構造になっているのが隅田川駅です。貨物列車が同時に2方向へ手分けして出ていきました。1個がこちら、もう1個はこのカーブの線路をぐーっと回って、まだ見えるんじゃないですか、出てきましたね。あの家の向こうはまだ見えますね。これ言います、います、います。いやー、こんな高いところから景色を見られて光栄ですよ。ありがとうございます。と、これで、つかの間の平穏を得ました。隅田川駅ですが、まあ、常に大勢の人が働いていまして、この駅へはもう休む間もなくコンテナが24時間持ち込まれてくるでしょうし、またこの駅に到着した貨物列車のコンテナをトレーラーに積み込んでいくという光景も、もう毎日のように行われています。ということで、まあ、鉄道貨物の基本はですね、トラック輸送と、鉄道輸送の連携にあるわけです。今の鉄道貨物は自動車なくして成立しません。ところがこの自動車というのは比較的歴史の浅いもので、まあ、ここ5、60年ぐらいで、私たちの間にね、一般的に普及するようになりました。だからこの隅田川駅は百何十年とか自動車なんか日本にほとんど存在しなかったような時代からあります。じゃあ昔はこの駅に到着した貨物は今は自動車に積み込まれて駅を出発して最後目的の場所へ向かっていますけれども、昔はどうしていたのかというと、あそこに流れている隅田川を使ったわけですね。奥にちょうど船が来ていますけれども、あれは
多分ね、何か荷物を運ぶとかいうのとはまた違う工事で、来ているんだと思いますが、昔滝廉太郎の歌で言われたように、上り下りの船人がこの辺をみんな一斉にですね、下って上って、何をしていたのかというと、ここへ貨物を取りに来てたんですね、多分ね。現在はあの辺りがマンションになっていますけれども、昔はこのマンションが作られる前は何であったかというと、隅田川がここまで引き込まれていて、もう駅の中までね、川が入ってたそうですよ。そう、こちらをねご覧いただきたいんですが、これが今の隅田川駅なんですけどもね、着発点のところにコンテナがいっぱいあるみたいな感じじゃないですか。これが昔どうだったかというと、例によって国土地理の地図で1945年から50年、これでいいかな、終戦直後はこうなっていたわけですね。もう駅の中が自動車なんか入り込むような構造にはなっていなくて、その代わり川がそのまんま中に入り込んで、川からの大量の船が荷物を受け取るようになっていました。まだ戦争終わった段階ではこんなだったんですね。で、この川から船が出て行って隅田川に行った後、隅田川をこう流れ下るとですね、浅草とかの神田川とかそういう風なところがありますね。例えばここなんか秋葉原ですけども、画質悪いかな、あでも結構いいですね。秋葉原に例えばこの荷物を届けるとかですね、まだ首都高もまともになかったような時代には、これで東京の水運をうまく活用してやっていたそうです。面白いですよね。だごめんなさい、僕このマンションのところがね、水だったと思ったんです。そうじゃ、この手前から来てたみたいですね。で、今のあのコンテナが積んであるところとかはもう全部水たまりで、まあ船だまりというのかな、まさにだから昔の水運から自動車輸送にそのまま全てが置き換わったという状態で今もやってるんですね。まあ想像するのは簡単ですよ。ここが全部水浸しだったと。駅の名前も隅田川駅で納得ですよね。ちなみに僕ね、隅田川駅に入ったことあるんですけど、どっかな、どっかなんかあるんですよ、入り口がいくつか。中山道69次の旅をした時に、京都から僕の自転車を改装する必要があったので貨物列車に積んでいただいて、どっかね、この辺の日通の事務所でコンテナを預かっていただいて、それをお願いしてね、開けていただいて、ここから自転車に乗って家まで帰りました。隅田川駅が一番ね、その時の家に近かったんで。そうそう、こんな感じだったんですよ、ちょうど中山道の旅の最後はね。京都から貨物列車に積み込んでいただいて、東京ターミナルまで送った後、東京発隅田川行きっていうのがあるんですよね。でね、貨物列車を乗り換えていただいて東京へ送っていただいたと記憶しています。覚えてらっしゃる方も多いと思うんですけれども、中山道の旅の最後で僕の自転車が東京へ送られていく時のシーンですね。まさにこの光景が今この南千住駅の脇のところで行われていて、そこから一般の人が乗ることのできない線路に貨物列車は入り、隅田川駅の着発線へ。もうすぐ先頭の機関車の姿が見えると思います。もう見えましたね。長いですよね。隅田川駅はね、もともとは、確かに18両編成までかなしか貨物列車が入れられなかったんですけれども、今東海道線とかでは最大26両でやって、隅田川駅もかなりの規模になるように拡大してきたらしいです。この駅の規模はね、もともとその北海道方面の出発点だったので、青函連絡線のサイズと同じようになっていて、青函連絡線が18両までしか入れられないんですよね。だから駅もね、小さかったらしいんですけれども、もう連絡線の時代は終わって、そういう制限もないので、もっと大きくしなきゃいけないっていうんで、 JR になってからなのかな、駅の全体のこのホームの長さとかを拡張したらしいです。今ちょっと調べたら、多分ね、20両編成まで、18両から20両編成対応に伸ばしたらしいんですけど、もしかするとなんかここにちょっとね、切れ目がありますけど、でこの切れ目から先がちょうど貨車2両分延長されているように見えるんですが、これがその青函連絡線時代から青函トンネル時代に変わったので延長された部分でしょうか。まあちょっと違うかもしれないですけどね。と言っている間に、さっきの着発線へ到着した貨物列車は止まりました。でこの後スイッチバックをして、機関車がそのままバックの状態で貨車を押し込んでいくことになると思います。桃から生まれた桃太郎、大阪の機関車ですね。でこのように貨物列車が着発線から200線駅のホームへ、発車台から駅のホームへと移動してくる作業などを入れ替えといいます。駅の中だけで移動するわけなんですが、これに結構時間がかかるんですよね。また貨物列車は長いですからね。立体構造はね、ここだけじゃないですよ。あそこに歩道橋があるじゃないですか。あの歩道橋は昔は歩道橋じゃなかったらしいんですよね。踏切だったみたいなんですよ。でそうするとこの踏切を貨物列車が長い編成でゆっくり移動している間、ずっと待ってなきゃいけないので、昔の人はあそこで待たされて大変だったみたいですよ。
昔は蒸気機関車だったからね、特にスピードも遅かったでしょうし、ともかくまたどこぞからやってきた貨物列車が長い編成を連れて隅田川の駅に入りました。あ、でもこの場所だとあれですね、あの荷物の積み下ろしができない場所に入ってますね。だからあの今とりあえず駅の中に貨物列車を入れることはできましたけど、これ手前に線路あるからコンテナを下ろせないじゃないですか。だから後でね、なんか時間のある時にこの到着した貨車をまたあのホームのあるところ、例えばこの1個隣とかにね移さなきゃいけないんだと思うんですよ。その作業がまだこの後あるから、これで完全に終わりではありません。まあ、とりあえず遠方からはるばるこの貨物列車を連れてきた牽引機関車桃太郎の仕事はここまでで、もうすでにそこにスケジュールされているのかな、あの係の方が乗っていらっしゃいますけれども、こう待っていらっしゃいますけれども、この機関車の切り離し作業が今から行われるでしょう。はい、切り離しました。お疲れ様でした。これでですね、とりあえずこの機関車の仕事は遠くの町からここまでこの貨物列車を連れてくることだったわけですが、まあ、高速の機関車ですね、この高速の本線用機関車 EF210 の仕事はここまでです。で、この後また入れ替えを行いまして、あの場所にあのままずっと留まっていたら邪魔ですから、おそらくどっかこっちの方へ機関車引き上げてくると思います。だからこういうふうにね、行ったり来たりする作業が非常に多いんですよね、旧来からの貨物駅っていうのは。だからこの機関車が行ったり来たりしているところが、上がね今歩道橋になってるからいいですけど、なってなかった時代はもう機関車が行ったり来たりしてる間また踏切が遮断されて大変だったでしょうね。おお、そして2つ同時に来ましたよ。これはね、2つ同時に動いてるっていうのは結構珍しい光景だと思いますが、青い機関車はここで仕事が終わりました。で、ここからは赤い機関車の出番になります。あの赤い機関車は駅の中だけで仕事をする入れ替え用の機関車で、駅に到着したさっきの貨物列車を今度はこの赤い機関車が受け取って荷物を扱えるプラットフォームにエスコートするという仕事だと思います。まあ、そういうふうに役割分担がお互いあるんですけれども、同時にぴったり貨物駅の中で並走している光景というのは僕は初めて見ました。結構珍しいと思いますね。こうやって見ると全ての物事がかなりテンポよく行われていますが、これら入れ替えというのは意外に時間との戦いで、何時にやらなきゃいけないというのは具体的に決まってるわけではないらしいんですけれども、あのただどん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 やっていかないと列車の出発とかね、荷物の扱いに支障をきたしてしまうということもあります。ということで速やかに、はい、もう連結しました。早い。あっちの機関車はあの辺で休憩するのかな。いや、なんかもう次の列車の準備かな。多分ね、あそこであのしばらく待つんだと思います。で、さっきあの青い機関車が持ってきた貨物列車は今からもう一度連れ出されます。もう動くかな。あ、もう終わりましたね。もうまたすぐ入れ替えスタートですよ。ちなみにこの機関車はディーゼル機関車ではなくハイブリッド機関車です。これで JR 貨物さん前取材させていただいた時にこの機関車を僕ディーゼル機関車って呼んで紹介したんですが、あのハイブリッド機関車と言い直してくださいというふうにね、 JR 貨物さんからあの要望を受けて、あのもちろん直させていただいたということが実は過去にあったんですけれども、全然違うんですよね。どう違うかっていうと、あの機関車が動き始めるときにハイブリッドだと電気で動くので、あの環境にいいっていうこともそうだし、あのディーゼル車と比べて、音が静かです。ディーゼルエンジンだとね、グワーみたいな音がするんですが、ハイブリッドはウィーンと動きますので、まあ、ここら辺にね、今もう周辺が宅地開発されていっぱいお家があるわけじゃないですか。家の人たちにあまり騒音を与えずに静かに過ごしてもらうことができるという意味でも環境に優しく、 JR 貨物が今導入をどんどん進め、もうほとんど普及し終わったのかなという性能のいい新型機関車だそうです。20両とかつないでいる列車がゆっくり駅の中を行くたびに街の人は踏切で待たされなければいけないわけですから、しかもよりにもよってあの踏切の場所というのが、あそこがね、旧日光街道なんですよ。南千住駅前歩道橋と書いてあるここが、で江戸時代とかからの重要街道でありまして、そこをね貨物列車がまたいでしまうという、まあ大変ではありますし、またあと逆に言うと、あの辺がちょうど駅が一番すぼまってるところじゃないですか。こういうところはね横断できないけど、あそこだったらまだ踏切で横断できるんで、おそらく明治時代にこの隅田川の貨物駅を作るときに日光街道との位置取りも考えて、まあここだったら許容範囲なのかなとかね、
いろいろ昔の人が調整したんだと思いますよ。で、この貨車がもう一回今からバックして戻ってきます。あ、その合間にこっちでも別の入れ替えをしてますわ。貨物駅っていうのは結構忙しいもんですよね。これはあの駅の中で車両の整備をしたりするのに使うやつみたいですけども、可愛いですね。本線に出てくることはないですが、この辺の整備工場のところで貨車のメンテナンスをするのに多少の移動で使うんですね。入れ替えは今向こうの奥の方まで行きましたが、すぐまた逆方向に折り返してくると思います。はい、もう折り返してきました。おそらくこれをして本当にプラットフォームの横に貨物列車をつけて、いよいよこの荷物を下ろすことができると思います。大変なんですよね。でこんなことをしなくてもいいように、本線から列車でこう到着してあそこに入ったらば、もう入ったあの場所で荷物を直接積み下ろしてしまうということを JR 貨物は最近進めています。それに着発線200方式っていうらしいんですけども、あそこで荷物積み下ろしちゃえばこんな何回も行ったり来たりしなくていいわけなんですよ。なんですけども、それをやるとどうしても、土地があの辺に必要になるということで、この辺に土地はないですから、隅田川駅はどうしても明治時代と同じようなやり方で、貨物の、駅の中の入れ替えをある程度やらざるを得ないのかなと思います。そして折り返し入ってきました。この貨物列車はおそらく、そうですね、このまま行けばもうフォークリフトも待機しています。線路のすぐ脇にプラットフォームがあるところへ入れそうです。でなんでこれ直接ここに入れないのか、最初からここに入れればね、入れ替えの回数1回少なくすることができたじゃないかということなんですけど、これは僕の憶測なんですが、この上の部分電線が張ってないですよね。高11と書いてあるところ、ここ非電化なんですよ。上に電線が張ってあると荷物の積み下ろしをするときに感電事故が発生するかもしれないとか、まあいろいろね、懸念点がありまして、隅田川駅の場合にはこの荷物を積み下ろすところは、上に電気を張らないようにしているんじゃないかと思います。安全の関係で。でそうするとさっきこの駅まで貨物列車を連れてきた機関車はこれ電気機関車ですから、電気の通っているところしか通ることができません。だから一回電気機関車で持っていけるところまで持ってった後、ディーゼル機関車に付け替えてようやく貨物駅のプラットフォームに到着させることができたということなんでしょうね、多分ね。だから蒸気機関車の時代だったらね、全部汽車ポッポでやってた時はもう一回行って帰ってくれば多分それで済んだ話だと思うんですけど、電気の時代になったので多少面倒が増えてしまっている部分もあるわけですね。とこのようにして貨物列車が着いたところにはもうすでにすごい、あれだ、フォークリフトが待機。1台だけじゃないですね、1台2台、まだまだ行きますか。あ、3台ですね、という大変なことをやっております。あれ本当に忙しいね。さっき遠方から貨物列車を連れてきた機関車は駅構内の入れ替えを今これ手伝ってんのかな、どっかこれまた持っていくのか。さっき到着したばかりの機関車はこの駅でまあまあお茶でも一杯ということもなく、すぐにまた他の貨車を連れ出して着発線の方に向かいました。多分ねこの貨車を連れてまた今から別の駅に行くんだと思います。超忙しいですね。僕より忙しいですよ。僕今日なんかここで貨物列車見るかとか言ってね、朝起きてダラダラやってきただけなんですけど、スケジュールがもう分刻みじゃないですか、この人たちは。平日の真っ昼間でも休みなしの忙しさ。もうこんなん今はねまだ鉄道貨物が昔と比べるとだいぶトラックとかに置き換わって、あの鉄道の需要も減ってしまっている部分はあると思うんですが、まあ、最近はね相対的に JR 貨物好調らしいんですけれども、これ昔貨物列車全盛の時代にこの場所にあった踏切を横断することはできたんですかね。みんなのためには我慢しましょうっていう時代だったんでしょうね。すごく完璧に物事が運んでいるように見えて本当にすごいなと思いますけど、貨物列車ってね、大阪とか九州とか北海道とかはるばる遠方から何百キロとか走ってくるわけじゃないですか。だから当然遠方から来るから遅れも発生するわけですよね。列車のダイヤが遅れたら遅れに対応して、もう諸々の機関車や人員やトラックもみんな一斉に対応するわけじゃないですか。よくそういうのを調整できてるなということも今回思いました。隅田川駅鬼の入れ替えシーンの見学はこれを最後にしましょう。さっき電気機関車によって連れてこられた貨車たちは休む間もなく入れ替えを続け、今4両、前の4両だけが
あっちの倉庫の方に貨車が連れて行かれたんですね。その運送会社さんとかね、運ぶ荷物によってはあっちの倉庫に貨車を止めてあげた方が荷物の扱いがしやすいということも多分あるんだと思います。なるほど。屋根付きの倉庫の前に貨車が止まって、じゃあ今から荷下ろしをしましょう、忙しいタイミングですね。というわけで、このように昔からこの辺には運送会社さんも多いですし、佐川急便とかね、なんかいろいろ佐川さんとかありますけども、あとガスタンクがありますが、このガスタンクは多分ね、昔石炭を使ってガスを作っていた時代があったんですけども、おそらくこの常磐線のね、いわきとかの方に、この辺りで有数の炭鉱がありましたので、その炭鉱から常磐線で貨物列車が石炭を運んできて、あそこへ持って行って、あそこでガスの製造をしていたんじゃないかと思います。そういう場所がね、いくつかあります。でこれ反対はどうなっているかと言いますと、まあ、これがまさにその隅田川なんですけれども、常磐線が隅田川を渡っているところなんですが、まあこんな風にね、物を運ぶ船が今でも多少通っています。昔はこれの多分10倍とか20倍とかもっといたと思いますが、まあとはいえまだ水運の道筋として使われていまして、あれなんかもそうなのかな、あれはなんか浄水場かなんかですかね。もう今ほとんどこの隅田川を使って物を運ぶということはやっていないと思いますが、昔の名残はまだいろいろあります。例えば、あ、これなんかが まさに分かりやすいですよね。倉庫はありますけれども、まあ、今はもうただ川沿いに倉庫が並ぶだけになりましたが、昔上り下りの船人がいた時代にはもうここからね、船で、そこへ運ん でもしくは隅田川駅に到着した貨物を一旦ここに入れておいてということもやっていたでしょう。自動車がなかった時代にはね、よく見てみればもう水運の時代ではなくなった今でも川沿いは昔の時代の名残で運送関係の企業だらけですね。あの奥とかもあのなんとか物産って書いてあるのもあれもそういうことでしょう。だから隅田川駅ってのはまさに隅田川駅だったんですね。あの江戸時代とかはそもそも別に鉄道とかなくてもこの隅田川で水運やってたわけですから、まあそれは便利だったろうなと思います。という隅田川駅の下のところに降りてまいりましたが、まあ、下の方へ降りるとね、もうあんまり何が何やら分かんなくなっちゃうかもしれないですけど、これさっき隅田川駅に入ってきた電気機関車の貨物列車がこう向こうからこう入ってきて、向こうの着発線からこうスイッチバックしてあっちへ入りましたみたいな感じのところなんですけども、上がその隅田川駅に入っていく一般の人が乗れない線路、近いですよね。常磐線の高架から降りてきますからね。歩行者は安全のため常磐線側の歩道をお通りください。これわかんのかな、どれが常磐線なんですか。これ実は地下鉄日比谷線なんですね。わかんねえよ、なんでだいたい地下鉄がこの上に上がってんのみたいな。これはね、これ常磐線なんです。常磐貨物線で、あっちもね常磐線なんですよ。常磐線もいっぱいあるんですよね。鉄オタしかあの看板を初見で理解できる人いないと思いますよ。鉄オタでも厳しいんじゃないか。ここもともとは全部線路だったんでしょうね。こっちがあの常磐線の南千住駅ホームですけれども、この脇のところにね、どこから持ってきたのかわからないですけれども、ほら昔ここも鉄道の線路が引かれていたんですよとみんなに伝えるためのモニュメント的なレールが、ちょっとこの機関なんとかならなかったんですかね。ちょっと狭すぎだよね。もともとは1067ミリだったと思うんですけど、恐ろしい狭い幅になってしまいました。まあ、ともかく昔このスーパーとかがあるところも元々は貨物列車が往来していた線路だったんでしょう。土地は国鉄が分割民営化された後 JR 東日本にあったみたいですね。今も JR の駐輪場だ。あのお日様保育園はこれは JR の保育園じゃないですかね。保育園をカメラで撮影してて、これ日本だから良かったですけど、外国でこんなんやったら僕通報されますよ。僕はただ電車に興味があるだけなんですけど、やっぱりありました、東日本旅客鉄道株式会社。あ、でも、これを使っているのは鉄道交際会が使っているのか。あ、じゃあこれは JR の保育園じゃなくて、書いてありましたね、鉄道交際会。鉄道交際会って何かっていうとキオスクですね。でじゃあなんでキオスクが保育園やってるのかというと、まあ、本当はキオスクではなくて交際会、広くまあ、助けるみたいな意味だと思うんですけど、何を助けるのかって、これはね、事故で、自分のご主人を亡くしてしまった奥さんを助けるっていうのがもともと発祥の組織なんですよ。またそのすぐお隣には義肢装具サポートセンターという施設もありまして、これはつまり事故などで体の一部手足を失ってしまった方に、新しい義手義足などを提供するための、まあ、医療施設ということらしいんですが、
これもですね鉄道交際会によって運営されてるんですね。でこれ鉄道交際会なぜ設立されたのかというと、僕の知っている限りはですね、昔国鉄の貨物駅や操車場などで仕事をするのはとてつもなく危険なことで、もう貨物列車の入れ替えとかね、今の時代もなくなりましたけれども、貨物列車に飛び乗って足でブレーキをかけて貨物列車から飛び降りるみたいなことをずっと一日中やり続けて何十キロも歩き、果ては列車に轢かれて亡くなってしまうというような方もものすごくたくさん出るみたいな危険な作業だった時代があったんです。つまり鉄道交際会は操車場や貨物駅で手足を失ってしまった鉄道職員のサポートをするための事業も昔からやっていたし、それだけではなくて、もちろん手足だけでは済まず命を失ってしまったという方もいるわけですが、そういうふうにして稼ぎ手である夫もしくは父家族をですね失ってしまったという残された遺族は仕事がなくなってしまって生活にも困るということで、鉄道交際会がキオスクを用意し、残された奥さんがキオスクで働けるようにするみたいな、そうした活動を古くは行っていました。でその関係で多分この隅田川の貨物駅の目の前に今でもこういう場所があるんだと思います。なんならねこれ横に書いてありますけど JR 貨物所有建物と書いてある、これ JR 貨物の土地なんですね。まあ、これ僕の父も鉄道マニアなんですけれども、その父から聞いた話では操車場とかに国鉄に入社した後配置されて、操車場で仕事はしているけれども、もう一刻も早く、違う部署に移動したい、乗務員への試験を受けて貨物列車の車掌になりたい、そうじゃないともう死んでしまうかもしれないからというふうに、まあ、昔の人はね本当怖い思いで駅で仕事をしていたようです。今の時代はもうそんな事故というのはほとんどないと思いますけれども、まあ、他のところで聞いた話ではもう午前中仕事をしていたら一人引かれて死んでしまった、で職場はみんな重いムードになって、午後からはまた仕事だけれども午後からの仕事の前に、重いムードになってしまいました、一人仕事職場で亡くなりましたが鉄道の仕事は続くのですみたいな話があったとかですね。この隅田川の駅でもものすごい数の人が、これまでの長い歴史の中で亡くなってきたと思います。そんなこの場所が隅田川駅をまたぐ重要な歩道橋をさっき、ね、上から見たところですが、お伝えしましたようにここはもともとはこの歩道橋ではなく踏切だったそうです。車も通る踏切がこれちょうどね向こうのところに道があって、こっちも道がありますけれども、向こう側からこっちへ道が通り、こちら側にもそのまま続くというところだったそうですが、まあ、当然ながら今の時代でも頻繁に貨物列車行き合いますけれども、貨物列車時代全盛期、そして蒸気機関車が走っていたスピードも遅かった時代には貨物列車の往来が激しくとても渡れなかったようですね。これがですね荒川区公式サイトに掲載されていた昭和38年の時だそうです。昭和57年頃には今のアンダーパス、これね今この下に立体交差で道路が通るようになってまして、今もこの下のところビュンビュン車が通っているんですが、だからもう車が詰まってしまうということもありません。上の歩道橋と、下の地下道とが二段構えになっています。二段構えの道を見てみましょう。まあここ駐輪場ですからね、公共の駐輪場ですから入っても問題ないでしょう。こうですね、今はこの下のところを立体交差にする道路が通っているから渋滞の心配はありません。そして先ほどお伝えしましたようにこの道はもともと江戸時代から受け継がれる伝統の街道、日光街道でありまして、日本の中でも5本の指に入っていた重要な道です。というのがこの先にかつてこう横切って遮断していた踏切によって遮られてしまっていたんですね。でこの左側に岡本商店と言いまして、まあ、お店がね昔ながらいい感じのお店があるんですよ。多分スイカとかクレジットとか多分使えないと思うんですよ。今日僕現金持ってこなかったんであのお店で買い物ができないんですが、あそこにお店があるのはね多分なんですけど、この下の地下道とその上に今の歩道橋がありますけど、この歩道橋ができる前ここずっと塞がれてる時間が長かったと思うんですよね。でその踏切待ちのお客さんに向けてもともと営業するお店だったんじゃないかなと思うんですよね。そんな踏切のありましたこの場所は江戸時代もともといよいよここからが江戸ですよという入り口になっていたような場所らしく、これね横にお寺がいくつかあるんですが、昔こういった江戸への入り口たる場所にお寺が置かれて、そこで処刑が行われていたそうですね。犯罪者の処刑が東海道なら鈴ヶ森、中山道なら板橋にありますが、江戸に入ってきて悪いことをするとこうなるぞという見せしめのための場所として、江戸への入り口には処刑場が置かれていたそうで、その名残ででしょうね、ここにお寺もあります。
ちなみにお寺だけではなく、お隣にはこう、ね、おせんべい屋さんとかですね、人形焼き、これも結構古いお店なんじゃないのかな。僕が聞いた話ではそうした処刑場があるような土地でもあったので、あまり人々が寄りつかず、この辺りの土地買収がしやすかったということで、ここに隅田川駅が作られる理由の一つになったのだということです。あと南千住は都営バスをよく見ることが多いんじゃないかと思います。あそこにもありますけれども、東京駅から南千住の駅まで来る都バスとか結構いっぱいありますよね。今も線路を挟んで向かい側に都営バスの営業所がありますけれども、まあ、今はアンダーパスでこの下もくぐれるようになりましたが、昔路面電車都電だった時代は、まだアンダーパスとかもなかったですし、これを越えることができないから、じゃあ電車の運転はここまで、この南千住まで、これが昔は路面電車の車両基地で、電車の運転はここまでにしますということで、東京でね、都営バスとかを見ると南千住という行き方をよく見がち、路面電車の運行拠点になっているんじゃないかなと思います。隅田川駅のせいだったんですね。まあせいっていうと失礼ですけどね。じゃあ次は上野駅へ向かおうと思います。でそこまで地下鉄日比谷線に乗るんですが、地下鉄と言いながらも高いところを走っている日比谷線のホームや駅構内からは隅田川駅をまた見ることができるので、ぜひここもチェックしてみてください。これもね、隅田川の貨物駅の関係だと思うんですけれども、ものすごい急カーブを描いてホームに入ってきます。まあ地下鉄ならこんなカーブはよくあるものですよね。で僕が気になるのはこの窓がまだ開くかということなんですけど、前開いたと思うんだよな。開くか、開いた、 ありがとうございます。安全のためにも金網越しではありますが、隅田川駅の光景を誰でも簡単に見ることができる場所といえばここだと思います。あの冒頭の上空から見た場所はね、普通の人が入れる場所ではないので、あそこは特別な景色ですけれども、ここに一日ずっと張り付いてるってのもいいかもしれないですよ。じゃあ持っときますかね、窓はちゃんと閉めて。すみません、やっぱ予定変更です。上野に行くのはもう遅いんでやめました。今から釜ヶ淵というところに行きますが、これでね、南千住に着く前に隅田川駅の着発線が見えるんで、最近ナッシュさんとの方針が変わりまして、スーツチャンネルのリンクを経由して初めて購入していただいた方はなんと5000円引きになることになりました。ゲストの樋口一葉さんにお越しいただいています。どうですかこの施策。もう前から申し込んでた。残念、じゃあ5000円引きにはならないですけれども、でももっと早いうちからナッシュの利便性を使うことができていたというのは良かったですね。ナッシュよろしくお願いします。